皆さんこんにちは。ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今回は、昭和天皇の激動すぎる生涯、後編の解説ね。そうだぜ。前回の動画では、1901年4月の昭和天皇の生誕から、1940年9月の、日独伊三国同盟締結までの解説をしたぜ。昭和天皇は若い頃から聡明と謳われ、大正天皇の病状悪化に伴い、20歳で摂政に就任した。天皇に即位すると、欧州訪問の経験から、イギリス流の立憲君主制の君主になることを志した。やがて張作霖爆殺事件や満州事変を経て、軍部が暴走を始めたわね。立憲君主として、自分の意見を押し殺す昭和天皇が大変そうだったわ。前半の動画だけでも、相当激動だったわね。昭和天皇は生誕から崩御に至るまで、常に日本の変革を見てきた。日本で最も激動な生き方をしたと言っても過言ではないぜ。今から後半に入るが、今回の動画は前半を見たことを前提に解説を行う。前編を見てない人は、まずは前編を見てほしい。そうね。内容を忘れた人も、改めて見返してみるのも良いかもしれないわね。そうだな。さて、後編は1941年8月から始まるが、日独伊三国同盟締結後に起きたことを述べておこうか。わかったわ。日独伊三国同盟を経て、日米関係は悪化。アメリカは日本に経済制裁として貿易制限をかけた。日中戦争に必要な物資や資源を、輸入に頼る日本は追い詰められるぜ。日本は資源が少ないからね。そうだな。同盟締結から10ヶ月後の1941年、昭和16年7月28日、日本は資源を求め南部仏印へ進駐を開始。仏印は現在のベトナム、ラオス、カンボジアを合わせた領域で、当時はフランスの支配下にあった。南部仏印進駐を経て、日本はイギリス領のマレーや、アメリカ領のフィリピン近くに兵を拡大させたんだ。アメリカと険悪なのに、そんなことして良いのかしら。いや、アメリカは制裁として8月1日に日本への石油の輸出をストップ。石油の8割がアメリカ頼みの日本は、完全に追い詰められるんだ。石油の禁輸か。非常事態ね。これから太平洋戦争に戦後と続くけど、昭和天皇は何を思い、どう行動するのかしら。続きが気になるわ。ああ。しっかりと解説するぜ。今回は激動の昭和を生きた天皇、昭和天皇後編について解説していく。ぜひ最後まで見ていってくれよな。ワクワク。それじゃあ、本編スタートだぜ。1941年、昭和16年8月1日、昭和天皇が40歳の時にアメリカは、日本への石油禁輸を発表。この時点の日本の石油備蓄量は、国内消費量の1年半分だ。石油を止められたら、国民の生活も保障できないわ。ああ。この F ・ミマロ総理大臣が、ルーズベルト大統領に日米交渉を打診するが、事態は好転しなかった。日中戦争の収束のめども立たない中、陸海軍首脳は、石油窮乏状態でアメリカから戦争を仕掛けられることを恐れたぜ。陸海軍は9月2日に、帝国国策遂行要領を作成し、近衛はそれに同意した。だが要領の内容を知った昭和天皇は、明確に反対の気持ちを持った。どんな内容だったの？要約すればアメリカとの交渉期限を10月上旬に区切り、この時までに要求が認められない場合は、アメリカやイギリスと戦争を行うというものだ。事実上の開戦宣言じゃない。ああ。昭和天皇は帝国国策遂行要領の内容を確認するため、参謀総長の杉山はじめ陸軍大将と、軍令部総長の長野宇佐美海軍大将を呼びつけた。杉山は昭和天皇に、日米開戦になれば、5ヶ月で決着をつけるという旨の意見を述べたぜ。ちなみに杉山は、日中戦争勃発時の陸軍大臣であり、その時に支那は1ヶ月で片付く、と述べていた。日中戦争は未だに泥沼化しているわね。ああ。昭和天皇は楽観論を述べる杉山に、支那事変は4年経っても終わっていない、と叱責している。最終的に杉山と長野は、日本がアメリカに勝利する確証を述べることができなかった。さて、翌日には、御前会議が開かれた。御前会議って何？重要な国策を決める際に、天皇臨席で行われる会議のことだ。ただ御前会議では、天皇は臨席するだけで、意思表明をしないことが慣例だった。だが昭和天皇は慣例を破り、会議の場で意見を述べたぜ。前回の動画で言った通り、昭和天皇は戦争回避のための行動に出たわけか。昭和天皇は何を話したの？昭和天皇は会議の場で、この和歌を読み上げたぜ。よもの海、みなはらからと、思うように、など波風の、立ち騒ぐらむ。確か、
この和歌は明治天皇が読んだものね。明治天皇の動画で聞いたわ。鋭いな。この和歌は明治天皇が、日露戦争開戦直前に読んだもの。意味は、四方の海にある国々は、兄弟だと思っているこの世の中なのに、どうして波風が立ち騒ぐのだろうかという感じか。明治天皇は日露戦争で大本営を指揮し、偉大なる君主と呼ばれたが、実は開戦に反対していた。だが立憲君主の立場から政府の意向を遵守し、開戦に同意したんだ。今の昭和天皇の立場は、日露戦争前の明治天皇と同じね。昭和天皇は和歌を通じて、戦争に反対していることを伝えたのか。ああ。さらに昭和天皇は、この和歌を毎日拝唱している、と発言し、戦争ではなく、外交による事態の解決を望んだ。昭和天皇が慣例を破り発言した影響は大きく、会議の場は縮然としたぜ。じゃあ、帝国国策遂行要領は撤回されたの？いや、外交を主とする、と長野は答えるが、原案のまま承認されたぜ。会議を経て近衛は交渉を進めるが、10月2日にアメリカは、日米首脳会談の拒否を日本に通達。10月7日に近衛は、陸軍大臣の東条英機中将に、中国からの撤兵を促すが、東条は陸軍の総意としてこれを拒否。開戦期限の10月15日を迎え、近衛は追い詰められたぜ。じゃあ、近衛がアメリカと戦争を始めるの？いや、近衛は戦争に私は自信はない。自信のある人にやってもらわねばならん、と政権を投げ出した。次の総理大臣は、開戦派の急先鋒、東条英機陸軍中将に決まるぜ。どうして開戦派の東条が総理大臣になるのよ。この提案は内大臣、木戸幸一によるもの。後任の総理大臣に、皇族軍人の東国宮成彦を総理大臣に推す声もあったが、木戸はこれを一蹴した。つまり、木戸には何か作戦があると。東条は開戦派の急先鋒だが、昭和天皇への忠義は誰よりも深かった。木戸は東条が総理大臣になれば、開戦派を抑えつつ昭和天皇の意向に沿って、開戦反対に尽力する、と考えたとされる。昭和天皇は木戸の案に対して、虎穴に入らずんば小路を得ずだね、と答えたそうだ。木戸の案もわからなくはないけど、うまくいくかしら。まあ、木戸は開戦は回避不可能で、日米開戦時の総理大臣が皇族だと、問題になると考えていたともされる。真意はともかく、東条は10月18日に昭和天皇から、総理大臣の拝命を受けた。さらに木戸から、天皇のおぼし召しとして、帝国国策遂行要領を白紙に戻すことも求められ、東条は同意。様々な思惑を経て、10月18日に東条内閣が発足したぜ。東条は和平に尽力するかしら。東条は開戦派から和平派に転じた。東条は総理大臣拝命を、執務室までの道のりを、制御は和平にあらせられるぞ、と叫びながら歩いた。東条は外務大臣に、対米協調派の東郷重則を据えて対米交渉に当たる。だが、結局日本はアメリカと戦争をするのね。そうだな。11月26日にアメリカとの交渉は決裂。12月1日の午前会議で対米開戦が決定したぜ。昭和天皇は決定に従うが、アメリカやイギリスに攻撃の通告を事前に行うことと意向を述べ、東条も東郷も同意。12月8日に昭和天皇は、米国及び英国に対する宣戦の布告を出し、アメリカ及びイギリスとの戦争は勃発したんだ。とうとう太平洋戦争か。ああ。12月8日にハワイで真珠湾攻撃、イギリス領のマレーでマレー作戦等が展開されたぜ。ちなみに真珠湾攻撃の通告は、攻撃の30分前に届くはずだったが、攻撃の約1時間後にアメリカ政府に届いてしまう。この辺は複雑な経緯もあり、別の動画で解説したいぜ。昭和天皇の意向に反して、真珠湾攻撃は事後報告になったのか。そうなんだ。さて、木戸は開戦間もない昭和天皇の様子を、正常のご態度は誠に自弱として、いささかのご動揺を排せざりし、と記したぜ。自弱とは、重大ごとでも落ち着いていて、心や態度に少しの乱れもないという意味だ。つまり開戦間もない昭和天皇は、落ち着いているように見えたのね。そうだな。ただ個人的なことを言えば、平和を愛する昭和天皇の心中は穏やかではなかったと思う。私もそう思うわ。確か、日本は最初は連戦連勝だったのよね。ああ。日本は各地で連勝し、昭和天皇は日本の勝利を確信。12月25日に昭和天皇は、平和克服後は南洋を満たし、日本の領土となるところなれば支障なからむ、と述べた。この発言から昭和天皇は開戦派だったと主張する人もいるが、昭和天皇が開戦に反対し続けたことも事実だぜ。満州事変、熱火作戦、開戦。昭和天皇は一貫して平和を望んでいたもんね。確か連勝後に日本は、徐々に連合国に押されるのよね。ああ。
6月7日のミッドウェー海戦で日本は大敗するが、昭和天皇は動揺せずに軍を励ました。だが、8月に勃発したガダルカナル島の戦いでも日本は劣勢となるぜ。戦いの渦中に昭和天皇は、日露戦争の戦訓から、待ち伏せ攻撃に気をつけるように、と海軍の軍令部に警告。だが、連合艦隊司令部は、待ち伏せの可能性を検討しなかった。結局、待ち伏せはされたわけ？ああ。日本軍は援軍として、ガダルカナル島に軍艦や師団を派遣する。だが11月12日に、ソロモン海で待ち伏せていた連合国と、第三次ソロモン海戦が発生して日本は敗北。ガダルカナル島に援軍は届かず、戦いは連合国が優勢になるぜ。昭和天皇の予想は当たったのか。そうだな。12月31日の午前会議で、ガダルカナル島からの撤退が決定。昭和天皇は戦局悪化の焦燥から、攻勢に出なければならない、と積極的な発言をする一方で、自分の花は欧州訪問の時だった、と皇太子時代を懐かしむこともあった。昭和天皇が欧州訪問をした頃の日本は、イギリスと友好関係にあったのに。切ないわね。違いないぜ。さて、1943年、昭和18年、昭和天皇が42歳の年に、太平洋戦争の攻守が逆転した。連合国はサイパン島とマリアナ諸島を奪還することに成功した結果、日本全土に爆撃が可能になった。つまり、本土空襲が始まるのか。ああ。総理大臣の登場は、サイパン島陥落の責任を問われ、木戸や重臣の工作を経て、1944年7月18日に内閣を総辞職した。ちなみに重臣とは元総理大臣経験者のことだぜ。東条が総理大臣続投を、昭和天皇に直訴したとき、昭和天皇はそうか、としか答えなかったぜ。東条は昭和天皇の支持も失ったのね。いや、東条内閣の頭角は、木戸や重臣の意向が大きい。昭和天皇は退陣した東条に、ねぎらいの直後を貸ししており、最後まで東条を信頼していたぜ。へえ、それは知らなかったわ。東条の次は誰が総理大臣になるの？陸軍の予備役大将、小磯国昭だぜ。重臣たちは東条を失脚させることに気を取られ、後任の総理大臣を誰にするかを深く考えてはいなかった。小磯は前線から長く離れ、支持的基盤も持たなかった。本土決戦が秒読みのこの時期に、小磯が総理大臣なのも不安ね。ああ。そのため、昭和天皇が信頼する米内光政予備役海軍大将が、副総理格の海軍大臣として入閣。昭和天皇は二人に、協力して内閣の組織を命ずる、という大命を下し、7月22日に小磯内閣が発足したぜ。米内の現役復帰はありがたいけど、小磯内閣になっても戦線が絶望的な状況は変わりないわ。そうだな。戦線が悪化する中、9月26日に昭和天皇は、木戸には兵の可能性を言及した。この時点で日本の敗北は既定路線。だが、政界や軍の上層部では、米軍に打撃を与え、有利な条件で講和に持ち込む一撃講和論が主流で、昭和天皇や小磯内閣もそれを支持した。だが10月25日のレイテ沖海戦、1945年昭和20年3月26日の硫黄島の戦いで、日本は敗北した。連合国との本土決戦も時間の問題だった。日本は一撃講和論にかけ続けた結果、負けを重ねたのか。ああ。八方塞がりの小磯内閣は、4月7日に総辞職。昭和天皇が44歳の時だった。重臣や木戸は、小磯内閣が当確するのは既定路線と考え、とある人物を後任の総理大臣に推しており、昭和天皇も同意した。それは当時枢密院議長だった、鈴木貫太郎予備役海軍大将だ。鈴木貫太郎。かつて侍従長を務め、2.26 事件で重傷を負った人ね。昭和天皇の信任も厚いし、この状況を任せられるのは鈴木しかいないわ。私もそう思う。だが鈴木は軍人は政治に関与せず、という信念を持っており、昭和天皇から組閣の大命を受けた時は、辞退の意を述べた。昭和天皇は鈴木に、もう他に人はいない。頼むから、どうか曲げて承知してもらいたい、と述べ、鈴木は悩んだ末に総理大臣に就任。内閣には和平派の東郷茂則が外務大臣に就任し、米内が小磯内閣から海軍大臣を留任。さらに鈴木が昔から信頼していた、穴見コレチカ陸軍大将が陸軍大臣に就任。4月7日に鈴木貫太郎内閣が発足したぜ。鈴木たちには頑張ってほしいわね。そうだな。さて、3月26日に勃発した沖縄戦も、5月3日頃から戦況は悪化。一撃講和論を推した昭和天皇も、早期は兵に傾いていくぜ。6月に入ると昭和天皇は激務と辛労で体調を崩し、体重は8キロも減少した。
木戸は昭和天皇の様子を見て、時局収集の思案作成に着手したぜ。つまりは平行作か。どんな案なの？天皇の親書を携えた特使をソ連に送り、アメリカとの仲介を依頼する作戦だ。当時の日本はソ連と日ソ中立条約を締結し、中立の立場にあったぜ。和平工作について昭和天皇は、一つ、やってみろ、と木戸に許可。ソ連好きの米内の推しもあり、前向きに工作は進められる。だが、どうしたの？ソ連は2月頃から秘密裏に日本参戦を決めており、日本の仲介役になる気は全くなかったぜ。さて、6月23日には沖縄戦の敗北も確定し、7月26日に連合国は日本へ降伏を勧告する。いわゆるポツダム宣言だ。ポツダム宣言は学校で習ったわ。日本はそれを受諾するのよね。最終的に。だな。この時点で内閣は、ソ連との和平工作にかけていた。だが8月6日にアメリカは、広島に原子爆弾を投下。昭和天皇はそれを知り、速やかに戦争を終結させたい旨を、東郷に述べた。さらに9日未明には兵の命綱のソ連が、日本に戦争を仕掛けたぜ。11時頃に最高戦争指導会議が開催されるが、その直後に長崎にも原子爆弾が投下されたと報告が上がる。もうポツダム宣言を受諾せざるを得ないわ。違いないぜ。だが最高戦争指導会議は受諾の仕方で紛糾した。東郷、米内、平沼喜一郎枢密院議長は、国体の護持のみを条件に、ポツダム宣言を受諾すると主張。だが穴見、参謀総長の梅津義次郎陸軍大将、軍令部総長の豊田添務海軍大将は、国体の護持の他に3つの条件を追加し、交渉が決裂すれば一線を交えると主張したぜ。ただ、穴見と梅津は、昭和天皇が信頼した数少ない陸軍軍人、徹底抗戦の主張は、陸軍の徹底抗戦派を抑えるためだったとされる。このあたりは、穴見コレチカの動画で解説しているわね。そうだな。会議は7時間も行われるが結論は出ず、昭和天皇臨席の御前会議が開催されるぜ。今回の御前会議は、鈴木の手配により行われることになった。天皇臨席の御前会議は鈴木の作戦じゃないかしら。鋭いな。御前会議でも結論は出ずに深夜2時を回る。意見が出尽くした頃、鈴木は私が陛下のおぼし召しをお伺いし、声量をもって本会議の決定といたしたいと思います、と述べたぜ。鈴木は終戦を軍部が受け入れるには、昭和天皇の聖断しかないと考えていた。昭和天皇の答えは？昭和天皇は涙ながらに、私は外務大臣の意見に同意である、と聖断を下し、日本は国体保持のみを条件に、ポツダム宣言を受諾したぜ。日本は降伏を決めたのね。ああ。実は昭和天皇と鈴木は、御前会議の場で聖断を下すと決めていた。昭和天皇は、私と簡単相手らした鈴木であったからこそ、このことができたのだと思っている、と後年に述べた。昭和天皇と鈴木のおかげで、日本は終戦を迎えたのね。そうなるぜ。ただ8月13日の最高戦争指導会議でも議論は紛糾。翌14日に再度御前会議が開催され、昭和天皇は、内閣は至急に終戦に関する詔書を用意してほしい、と再度聖断を下した。この時点で、ようやく日本は敗戦を受け入れるんだ。開戦から3年9ヶ月。壮絶な戦いだったわね。違いないぜ。さて、8月15日正午に、大東亜戦争終結の詔書がラジオを通じ玉音放送として放送され、国民は日本の敗戦を知る。太平洋戦争における、日本人の犠牲者は約175万人だ。犠牲者のことを考えると、胸が痛い話ね。そうだな。昭和天皇は、自らの戦争責任を痛感したぜ。9月2日に日本は降伏文書に調印し、ようやく戦争は終結。だが、敗戦を経て、日本は連合国の占領監視下に置かれた。連合国11カ国で構成される、極東委員会がワシントンに設立され、委員会で決定した政策を実行するため、連合国軍最高司令官総司令部、GHQ が、日本に設置されたんだ。GHQ で一番偉いのが、最高司令官のダグラス、マッカーサーね。詳しいな。マッカーサーは今後、戦後の日本の在り方に、大きな影響を与えるぜ。さて、9月17日に吉田茂が、東国の宮内閣の外務大臣に就任。吉田は牧野信明元内大臣の娘婿で、天皇を深く尊敬する親米英派の人物だ。吉田は昭和天皇の戦争責任を回避するため、マッカーサーと昭和天皇が9月27日に会談する段取りを取った。会談、緊張するわね。違いないな。会談前のマッカーサーは、昭和天皇が命乞いに来たと思ったそうだが、会談中の昭和天皇の言葉は、マッカーサーを骨の髄まで感動させた。
な、なんて言ったの？昭和天皇は、私は戦争を遂行するにあたって、日本国民が政治、軍事両面で行った全ての決定と行動に対して、責任を負うべきただ一人のものです。あなたが代表する連合国の裁定に、私自身を委ねるためにここに来ました、と述べた。つまり、戦争責任を一身に引き受けると伝えたんだぜ。責任を一身に。すごい覚悟ね。会談の内容はマッカーサー回顧録に書かれているが、関係者たちは発言の真偽について否定も肯定もしなかった。そして昭和天皇も、会談でのやり取りを男の約束として、終生語ることはなかった。ただ、会談を経てマッカーサーと昭和天皇の間に、深い信頼関係が芽生えたのは間違いないとされるぜ。そうなのね。私はマッカーサー回顧録に書かれたことが、事実だったと信じたいわね。私も信じたいぜ。連合国では、昭和天皇の戦争責任論も根強かったが、マッカーサーは会談を経て、昭和天皇に戦争責任はない、と判断した。よかったわ。成功に終わった会談だが、その際に撮影された写真は、9月29日の新聞に掲載された。緊張する昭和天皇と、リラックスするマッカーサーという構図は、新たな日本の統治者を国民に知らしめた。この写真は有名ね。昭和天皇の緊張が伝わるわ。違いないな。また、戦争責任を免れた昭和天皇と違い、戦犯指定者の処断は過酷だった。9月11日以降、東条英機や東郷重則、木戸幸一や梅津義次郎などが、戦犯指名者として次々と逮捕される。ちなみに近衛文麿も12月6日に逮捕命令が下り、出頭前の12月16日に自殺。昭和天皇は近衛の死を聞いて、近衛は弱いねと言った。近衛は自殺か。近衛は戦犯として裁かれたくなかったのかな。多分な。さて、1946年、昭和21年1月1日、昭和天皇が45歳の年に、新日本建設に関する詔書、いわゆる人間宣言が官報から発布された。人間宣言は、昭和天皇が荒人神ではなく、人間であると宣言したものね。授業で習った気がするわ。その通りだが、少し違う。確かに昭和天皇は、人間宣言で自らの神聖を否定するが、それ以前から自分のことを、荒人神と述べたことはなかった。そして小さな子供は別として、国民の多くも昭和天皇が、超越的な神様とは考えてはいなかったぜ。ん？国民の多くが昭和天皇を荒人神ではないと思っているなら、人間宣言を発布しなくてもいいんじゃないの？いや、当時の日本では、天皇は神話に基づくがゆえに、他の元首より優れている、という類の教説が存在し、GHQ は一連の教説を非合法化したんだ。人間宣言には、昭和天皇が自らの神聖を否定することで、一連の教説を根絶する意味合いがあった。へぇ、人間宣言にはそんな意味があるのか。ああ、昭和天皇は、自分自身の神聖の否定に異論はなかったが、GHQ が一連の民主化政策を押し付けてくることに、反発も持っていた。そこで昭和天皇は人間宣言を発布する代わりに、とある条件を付けたんだ。それは人間宣言の詔書の中に、日本の民主主義は五箇条の御誓文に基づいている、と盛り込むこと。GHQ は様々な民主化政策を日本に支持したが、前半の動画で解説した通り、日本はもともと立憲君主国。民主主義の概念は元から日本にあることを、昭和天皇は世界に伝えたかったんだ。確か、五箇条の御誓文の第一条は、広く会議を起こし、万機公論に決すべし、だったわよね。明治維新の時点で日本は、民主主義の考えを取り入れていたのね。そうだな。昭和天皇は人間宣言で、自分の神聖は放棄したが、天皇の祖先が日本神話の神であることを否定はしなかったんだ。結果的に1946年1月1日に、人間宣言は発布されるぜ。諸外国は天皇が神から人間に歴史的な変容を遂げた、と好意的に受け止めたし、日本の民主主義のあり方は世界に伝わった。つまり、人間宣言は昭和天皇の教示だったんだ。そういうことだな。さて、GHQ は様々な政策を日本に支持する中で、新たな憲法の作成も命じていたぜ。少し時を戻すが、1945年10月9日に重原喜十郎内閣が発足すると、憲法の草案作成は、松本常時国務大臣を委員長とする、憲法問題調査委員会が担った。松本の考えた新たな憲法はいつ完成したの？1946年2月8日だ。ただ松本氏案は、大日本帝国憲法の偽修正にとどまり、GHQ はこれを却下して、13日に新たな草案を提示。新たな草案では天皇の地位は象徴となっており、政府では賛否が割れた。大日本帝国憲法では天皇は、国家の元首よね。
どうして新たな憲法で、天皇は象徴になったの？1月25日の時点でマッカーサーは、天皇を戦争裁判にかけない、とアメリカ政府に通達するが、諸外国やアメリカ国内では、天皇戦犯論が根強かった。GHQ は天皇を国民統合の象徴にし、戦争責任を回避する狙いがあった。なるほど。天皇の戦争責任のあり方については、連合国内の意見の違いも大きかったのか。そうだな。ちなみに新憲法では、戦力の放棄なども盛り込まれた。昭和天皇も新憲法を受け入れるが、新たな憲法を経て、天皇の国政介入は大幅に制限されたぜ。話を少し進めるが、新たな憲法は1946年11月3日に公布され、1947年、昭和22年5月3日に施行される。この新たな憲法は、日本国憲法のことね。授業でも習うわ。そうだな。国民が日本国憲法の存在を知るのは、1946年3月7日の新聞だ。新たな憲法は国民も好意的に受け入れたが、天皇が君主から象徴に変わる点については、ピンとこない人も多かった。この歴史的転換点に合わせて昭和天皇は、とあることを行う。それが、全国の巡行だ。巡行？全国を巡るということかな。なぜ巡行が行われたの？昭和天皇はずっと戦争の責任を感じていたからだ。敗戦から2週間後の8月29日には、木戸幸一に、自らの退位で、戦争責任者の連合国への引き渡しを止めることができないか、と説いている。昭和天皇は戦争責任を問われなかったが、それは日本を統治する GHQ の意向も大きかった。ある意味一番辛い立場かもしれないわ。つまり、昭和天皇は全国を巡行して、国民に復興への希望を与えようとしたのね。その通りだ。巡行は国民への希望となり、日本の復興につながる。昭和天皇は、2月19日の横浜を皮切りに、公務の間を縫って1954年、昭和29年の北海道まで、沖縄以外の都道府県を巡行したぜ。戦時中の昭和天皇は大元帥の服をまとい、国民との関わりはほとんどなかった。だが敗戦を経ても国民の信頼は全く衰えず、昭和天皇は各地で、大いなる歓迎を受けたぜ。欧州訪問に関東大震災の対応。この歓迎は昭和天皇の長年の積み重ねね。ああ、昭和天皇は、復興し始めた広島を見て喜び、戦争で両親を失った少女の話を聞いて、涙を流したぜ。イギリス紙は、日本の社会では、天皇が唯一の安定点を成していると報じるなど、諸外国は昭和天皇の影響力に驚いた。昭和天皇は、象徴天皇としての役割をしっかりと果たしていったのね。そうだな。そしてこの頃は政界も復興が進んだ。1947年、昭和22年6月23日、昭和天皇が46歳の時に、国会の開会式が開幕したぜ。昭和天皇は勅語を述べるが、この時の一人称は天皇が従来使用した朕ではなく、私だった。この点も従来のイメージを脱却したものだぜ。細かい点だけど大事ね。日本がだんだん復興していくわね。復興は目覚ましかったが、良いことばかりではなかったぜ。1948年、昭和23年11月12日に東京裁判の判決が下り、起訴された被告は全員有罪。東条ら7人に公私刑判決が下ったぜ。東京裁判は軍部や外交関係者に戦争責任を負わせた側面もあり、マッカーサーは判決の過酷さから、昭和天皇が退位や自殺を図ることを危惧した。東条たちは公私刑か。昭和天皇は判決を知って、退位することを考えたの？退位も考えたが、昭和天皇は批判を承知の上で、在位の道を選んだぜ。どうして在位の道を選んだのかしら。皇太子はまだ未成年で、昭和天皇が退位した場合は、誰かが摂政になる必要があった。だが昭和天皇の弟も過去に軍籍にあり、この時点では摂政の適任者はいなかったんだぜ。また、仮に昭和天皇が退位しても、連合国が皇室を存続する確証もなかった。連合国の中には、昭和天皇の戦争責任を主張する層もいるからね。仮に皇室が廃止されたら国民の衝撃は大きいわ。鋭いな。昭和天皇の退位は国民への衝撃も大きく、復興への妨げにもなりかねない。昭和天皇は、GHQ が日本安定のために、自分を必要としているならと、批判を受けても在位の道を選んだぜ。ある意味一番辛い選択ね。昭和天皇は象徴天皇として日本を支える覚悟だったのね。そうだな。ただ昭和天皇は憲法発布後も、政治的発言をしていたことも判明しているぜ。そうなの？例えばどんな発言？1947年5月6日のマッカーサーとの会談で、日本の安全保障を図るためには、アメリカの支援が必要と述べたことが挙げられる。
さらに9月23日には、クナイフ御用係の寺崎秀成、GHQ、アメリカ国務省というルートで、天皇はアメリカが、沖縄県や琉球諸島を軍事占領し続けることを希望する、という天皇メッセージも伝えられた。このメッセージは1979年に世間に知られることとなり、大きな議論となった。確かに政治的な発言ね。日本は1951年に、サンフランシスコ平和条約を締結して主権を取り戻すと習ったけど、昭和天皇の発言はこの時の時勢も関係しているの？鋭いな。サンフランシスコ平和条約。いや、日本国との平和条約に向けた事前交渉は、1949年頃から総理大臣の吉田とアメリカのダレス国務長官との間で行われた。この頃に昭和天皇は、ダレス宛に文書を送るなど、政治的行動をしているぜ。せっかく交渉をしているのに、吉田と昭和天皇の二つの交渉ルートがあるのは良くないわ。どうして昭和天皇はそんなことをしたの？理由は定かではないが、この頃は資本主義を掲げるアメリカ陣営と、社会主義や共産主義を掲げるソ連陣営の対立である冷戦が始まっていた。先ほどの昭和天皇による天皇メッセージは、アメリカに防衛を委ねて、共産主義から国民や皇室を守る意図があったとされる。なるほど。昭和天皇のお気持ちは分かったけど、吉田は日本の独立をどう考えていたの？吉田と昭和天皇の目指す方向は同じだった。1951年昭和26年9月8日、昭和天皇が50歳の年に連合国48カ国は、日本国との平和条約を日本と締結し、日本は1952年4月28日に主権を回復した。同日に吉田は、日本国とアメリカ合衆国との間の安全保障条約に調印し、日本が主権を回復した後も、日本にアメリカ軍が駐留することを認めた。確か、日本が独立後も沖縄は、アメリカの占領下に置かれたのよね。昭和天皇のビジョンに近い形で、日本は独立を果たしたのか。そうだな。ただ、昭和天皇の発言が、どの程度交渉に影響を与えたかはわからない。昭和天皇はその後もたびたび政治的発言をしたし、大臣に内奏を求めてもいる。ちなみに、内奏は国務大臣が天皇に国政の報告を行うことだ。これらの発言を掘り下げれば尺がいくらあっても足りない。ただ戦後の混乱も安定するにつれ、昭和天皇の発言は慎重になり、政治的な行動も少なくなった。一連の行動は、昭和天皇が国を思う気持ちの表れだったのかな。いろんな解釈ができるがな。さて話は進むが、日本は1955年から高度経済成長を迎え、1956年には経済白書がもはや戦後ではないと宣言した。1964年、昭和39年10月10日、昭和天皇が63歳の年に、戦後復興の象徴である東京オリンピックが開催された。昭和天皇は名誉総裁としてオリンピックの開催を宣言し、会場は歓声に包まれた。敗戦から19年。長い道のりだったわ。ああ。この頃から日本は国際社会を牽引し、国際的な行事が日本で開催され始めた。1970年、昭和45年3月14日、昭和天皇が69歳の年に行われた日本万博博覧会では、昭和天皇は名誉総裁、昭仁皇太子と開会式に出席。開催期間中は各国の元首や要人が会場を訪れ、昭和天皇も多くの人たちと関わりを深めている。昭和天皇は本当の意味で、国民の象徴になりつつあったのね。そうだな。そしてこの頃、宮内庁では50年ぶりの昭和天皇の欧州訪問が計画されていたぜ。理由には欧州諸国に、新たな日本の国家像を理解してもらう意味合いがあったし、昭和天皇も各国との親善を深めたいと考えていたことが挙げられる。即位後の天皇が外国を訪れるのは皇室史上初めてだった。太平洋戦争から25年も経つし、良い頃合いね。そうだな。欧州訪問は1971年、昭和46年9月27日から行われたぜ。だが昭和天皇と香淳皇后が最初に降り立ったのは、アラスカのアンカレッジだった。ん？アラスカってアメリカよね？ああ。アラスカの経由は、燃料補給と昭和天皇の休息のために行われたもの。ただ特別機が到着した際、ニクソン大統領とパット夫人が二人を出迎えた。この時にアメリカ政府の要望で、アラスカ地区軍司令官邸で昭和天皇と、アメリカ大統領の歴史的会談が行われた。この会談は欧州訪問の1週間ほど前に決まり、天皇と大統領の会談は史上初めてのことだった。史上初。親善という意味では良いんじゃないかしら。いや、実は日本の外務省は歓迎しなかったぜ。当時の日米関係は貿易摩擦により悪化傾向であり、アメリカ政府は昭和天皇との会談を政治的に利用しようとしていた背景もあったんだ。
当時の外務大臣福田赳夫は、日米会談が政治色を帯びて、象徴天皇制の前提が揺らぐことを懸念した。結果的に会談時間は、写真撮影と会談が15分、昭和天皇と大統領の単独会見が25分、両外務大臣同席の会談が10分、と調整される。へえ、政府側も難しい線引きを迫られたんだ。日米関係も戦前戦後といろいろと移り変わるのね。その通りだ。さてアラスカを出発した二人は、デンマークやスイス、ベルギー、フランスで熱烈な歓迎を受けた。イギリスやオランダでもそれは同様だったが、イギリスは太平洋戦争のマレー作戦で、捕虜となった退役軍人が多く、日本軍はオランダ領インドネシアで、多くのオランダ人を抑留し、多くの犠牲者を出した過去があった。つまりイギリスやオランダでは、反日感情を持つ人も多かったのか。昭和天皇の欧州訪問は、必ずしも歓迎されたわけではないのね。ああ。昭和天皇はオランダやイギリスで、魔法瓶や生卵を投げられた。だが昭和天皇は戦争責任を感じ、それに動揺する様子はなかった。この騒動の背景には、イギリスのエリザベス女王主催の歓迎晩餐会のスピーチで、昭和天皇が戦争責任に触れなかったことも要因だった。昭和天皇だけでなく政府も、ヨーロッパで昭和天皇の戦争責任論を問う声が強いことを、深く認識していなかったんだぜ。そうなのね。外務省は良い教訓になったわね。ああ。ちなみに昭和天皇は、金婚式を迎えた時の記者会見で、一番楽しかった思い出に、この時の法王を挙げた。一悶着はあったが多くの国との親善も深まり、欧州訪問は成功を収めた。それなら良かったわ。てか、カラー写真も増えて、現在に近づいてきた気がするわ。そうだな。ちなみに、昭和天皇のアメリカの公式訪問が、1975年9月30日から行われる。スピーチで昭和天皇は戦争責任にも触れ、戦後にアメリカが、日本の再建に協力したことへの感謝の辞を述べた。このスピーチはアメリカのメディアから、好感を持って紹介されたぜ。昭和天皇のアメリカ訪問は日米関係を強固にし、国際社会における日本の立ち位置を高めることにつながった。昭和天皇は日本の象徴として、これ以上ない役割を果たしたのか。戦争から何年経っても、訪問の際には戦争責任が大きな主題だったのね。もちろん戦時中や戦前の出来事を、昭和天皇は生涯忘れなかった。1981年、昭和56年1月17日、昭和天皇は80歳の時に、落成した警視庁本部庁舎を視察。昭和天皇は 2.26 事件のようなことが起きても、この建物は大丈夫だろうね、と警視総監に尋ねた。2.26 事件。戦前に起きた青年将校のクーデター未遂事件ね。よく覚えているな。昭和天皇は原爆が投下された8月6日と8月9日、そして2月26日をおつつしみの日にし、その習慣を最晩年まで続けた。さて、1986年、昭和61年4月29日、昭和天皇が85歳の時に天皇陛下御在位60年記念式典が挙行。昭和天皇は継体天皇以降の歴代天皇で、在位最長を記録した。在位61年、ものすごい話ね。体も応えるでしょうに。その通りだぜ。翌年の1987年、昭和62年4月29日に、昭和天皇は嘔吐症状で中座。8月以降は体重減少が顕著となり、腸閉塞と診断されたぜ。昭和天皇は9月22日に歴代天皇として、初めて回復手術を受けている。病名は慢性膵臓炎と発表されたが、手術の際に陛下の体にメスを入れるのはいかがなものか、という声もあった。明治天皇が体調を崩した時に、似たやりとりがあったわね。そうだったな。さて、12月に昭和天皇は公務に復帰。だが1988年、昭和63年になると、体重はさらに減少し、公務に支障をきたすことが増えていく。8月15日の全国戦没者追悼式が最後の公式行事出席となり、9月8日に車内を映し出されたのが最後の公の姿になるぜ。体調を崩しても回復手術をしても、天皇であり続けるのは大変だわ。違いないぜ。昭和天皇は9月19日に、大量の吐血で救急搬送される。実は回復手術の際に癌が見つかっているが、当時の癌告知率は、ほぼ0割という背景もあり、告知はされなかった。昭和天皇のことが心配で、当時私が生きていたらいろんなことを自粛するわ。そうなんだ。昭和天皇が救急搬送された頃から、国内は自粛ムードに包まれた。プロ野球優勝イベントや、打ち上げ花火にテレビ番組放送、派手なイベントや行事が次々と自粛されるぜ。
昭和天皇が体調を崩してから、各地に病気平癒を願う祈祷所が設けられるが、最終的に祈祷者の総数は900万人に達したぜ。みんなも昭和天皇の容態が心配だったのね。違いないぜ。昭和天皇は意識がない中、1989年、昭和64年を迎えた。そして1月7日、午前6時33分、昭和天皇は皇居吹上御所で法要。法参87歳だった。ご冥福をお祈りするわ。昭和時代は、本当に激動の時代だったわ。違いないぜ。昭和天皇法要後は、直ちに昭仁皇太子が第125代天皇に即位。新たな元号は平成に決まるぜ。1989年、平成元年2月24日に、昭和天皇の大喪の礼が執り行われる。沿道には20万人もの人が集まり、164カ国の元首や大使なども参列したぜ。20万人に164カ国。本当にすごい数ね。多くの参列者が集まったのは、昭和天皇が国を思い、戦後の日本の復興のために尽力した結果だと思うわ。それは間違いないぜ。さて、日本は激動の昭和を経て、平成、令和と進む。現在の日本があるのは、この激動の昭和を乗り越えたからに違いないぜ。そしてその陰には昭和天皇の苦悩があった。そのことを私たちは忘れてはいけないな。今回は昭和天皇の激動すぎる生涯、後編について解説したぜ。今回も長い動画だったわね。そうだな。前半と同じくらいの動画にするはずが、構成ミスだな。さて、昭和天皇は日米開戦に反対の立場を取ったが、結果的に開戦を受け入れた。戦争中に積極的に発言したことは事実であり、戦争責任という点では、今なお様々な議論がされている。その辺は難しい部分ね。ただ昭和天皇は戦後も戦争責任と向き合いながら、象徴天皇としての役割を果たしたのよね。そうだな。戦後の昭和天皇の欧米訪問が、日本と諸外国の架け橋になったことは間違いない。62年もの在位中に、日本は大きく変わった。前編も合わせたら本当に長い動画だったし、昭和天皇が激動の生涯を送ったことがわかるわね。違いないぜ。ちなみに昭和天皇について記した文献は膨大だ。例えば昭和天皇独白録は、昭和天皇が戦前と戦時中の出来事を、側近に語ったことを談話にしたもの。軍人や政治家の率直な感想も載っているが、昭和天皇の戦争責任を回避することを目的に、昭和天皇の側近が書いたんだ。だから全てが事実かはわからない。そんな本があるんだ。割と気になる本ね。木戸幸一日記、マッカーサー回顧録など、戦時中や戦後についてまとめた書籍は多いが、微妙に出来事の解釈が違う。書籍や歴史の見方により、昭和天皇の生涯は大きく変わってくるんだ。解説したくてもできなかったエピソードもあるし、私が解説した内容は一つの見方に過ぎない。昭和天皇の生涯について、違う解釈を持つ人もいると思う。解釈の違い、か。難しい話ね。みんなで考えることで、新たな昭和天皇像が構築されるかもしれないわ。そうだな。あと昭和天皇の動画を解説したが、このチャンネルは終わりじゃないぜ。これからもいろんな人物を解説していくから、よろしく頼むぜ。そうね。よろしくお願いします。以上で、昭和天皇の激動すぎる生涯の解説を終了するぜ。もし少しでも良かったと思ったら、最後に高評価ボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。